はい、ではちょっとこのシュガープラムの周りに万能小ネギの種を植えていきたいと思います。種はですね、見えるかな、こんな感じですね。黒ごまみたいです。ちょっと私相当ガサツなのでこのままいっちゃいます。あとは生命力を信じるのみ。両サイドいっちゃうか。よいしょ。こっちにも本当に雑です。ただ巻いただけ。多いかも。あとはなんとなく土をかぶせて放置してみたいと思います。交互期待、穴からね。それとですね、大葉も植えました。お水ちょっと足んないな。主人が枝豆を買ってきたのを植えてみたんですが、いろいろ調べたところ、これは株を分けて植えた方がいいということなんですけど、ポットのまま植えています。今ちょっとこれを今から分けてみたいと思います。どうやるんだ。よいしょ。まずよいしょ。大丈夫かな。よいしょ。まだ水曜日に植えたので根付いてないことを祈りつつ、よいしょ。ギリハサミであんまり根っこを触られるのが好きじゃないそうなので、ハサミで切っていきたいと思います。ハサミ